はい、ということでどうもフリコンバットです。久しぶり。エースコンバット7、やっと全てのダウンロードが終了しました、ね、キャンペーン、マルチプレイ、VR 全てがオンになってます。ではキャンペーン行ってみましょう。ニューゲーム、イージー、ノーマル、ハード、イージー、初めて遊ぶ方、初めてじゃないからな、ノーマルか。お、空が何色かってのあんたには大事なことかい。エイブリルですね。私にとっちゃ間違いなくそうなんだ。心に目指す空の色、私のはダークブルーだ。ダークブルーだ。服用機の時代から4世代ずっと飛び続けてきた家系に生まれた。だがじいちゃんは私を空軍に入れようとしなかった。父さんの戦死のことでじいちゃんはオーシア空軍を信じてなかった。だがな、アビー、お前にも目にしてほしいんだ。あの上の方、成層圏の青黒い空を、その手で自由に操縦するコックピットから。だがな、じいちゃんが放って起こした雑誌にはこう書かれてた。とうとう戦闘機が無人化されようとしている。今に自分の手で操縦桿を握る人間なんていなくなる日が来る。こいつはいかんぞ。よくないな。知ってるかい、西の砂漠のただ中に前の戦争で使われた飛行機どもが眠ってること。大事にモスボールされた機体もあれば、すっかりジャンクにくたばり果てたやつもある。管理人はじいちゃんのことはよく知っていて、ジャンクの方から少しずつ引き出しても何も言わなかった。そうして飛べる機体を組み立てようとしたんだ。私とじいちゃんと、じいちゃんの昔の戦友たちの手で。私は年寄りたちの間で口が悪くなり腕を鍛えられ、けれどフルツワモノらの老眼ひどく、結局ほとんどを私の手でこなすしかなかった。操縦の練習機を借りた飛行場でそいつを見た。無人で飛ぶ実験機だ。ヨタヨタして出来の悪い模型飛行機みたいな代物だった。侮っちゃいかん。技術の進むスピードを侮るやつはあっという間に置いてきぼりを食っちまう。6年と8ヶ月かけてエンジンに火が入った。それからまた1年半と少々、機体のバランスを完璧に近いところまで持っていった。私は小娘からもうちょっと年のいった女になってたさ。そして一人ぼっちにも、ああ、じいちゃんと戦友たちの魂がダークブルーに染まった空の上の安らかなところにありますように。いいね、このオイルまみれの手、エンジニアの手だよ。その日が来た。こいつで音の壁をぶち破った。ただ飛び上がって加速し上昇するだけのマシンだ。スターファイター、過激なデザインですよね、この飛行機。音速を超える。私は上昇する。まっすぐに高度を上げ、雲海を突き抜け、空の上の方へ。その入り口まで来た時、オーシア空軍の戦闘機が見えた。何かを追っかけてる。その時気づいた。この連中が追ってるのは無人戦闘機だ。 G をかけ放題。ちくしょう、なんて運動性能だ。無人機の上にバラのマークが見えた。エルジアの国章。
だが海の向こうの過激なデザイン、別の大陸の国じゃないか。誰かこの地球に IFF なんか来んじゃねえ。それに旋回は得意じゃねえんだよ。そうだな、撃たれたし。河野さんのクレジット。ミッション01。はい、集まったか。落ち着いてくれ。静かにしてくれ。諸君らは国際停戦監視軍の一員として今日までこのユージア大陸の平和を維持してくれてきた。今日も先ほど我が国際停戦監視軍のレーダーサイトに接近する所属不明機群を通報してきた。直後当該レーダーサイトからの通信が一切断たれた。所属不明機による攻撃を受けたものと判断する。任務を伝える。このユージア大陸における停戦協定が十数年ぶりに破られた可能性がある。国際停戦監視軍フォートグレース基地飛行隊は本日をもって準警戒序列に移行。出撃命令を受けた隊員は当該地域へ緊急飛行し、所属不明機の発見捕捉威嚇射撃をもって強制着陸せしめよう。もし敵から反撃を受けた場合はその時には。なんだ爆発か。おい、煙が上がってるぞ。攻撃を受けています。複数の所属不明機を上空に隔離。上空にバカな。北部のタンクファームが爆撃を受けました。負傷者多数。スクランブルだ。各機は直ちに離陸し当基地へ攻撃を行う所属不明機を排除せよ。これは訓練ではない。はい、ここからミッションスタートですかね。トリガーってなってますね。光線エリアの切り替えは今までと同じような同じ方法ですね。両機クロークラウンクラウン、TU95。オペレーションネームディアホーン。慎太郎さんももう飛んでるんだね。もうメッセージガンガン入ってくるよね。オプションで出撃準備。ミッションで。違うな。 F16C しかない。このまま飛べっていうことですね。特殊兵装は 4AM のみ。セレクトエアクラフト。あ、操作変えないといけないんだけど、どこで変えるのかな。オプション押せない。まあいいや、このまま出撃する。明治隊、機体の準備が整った。滑走路手前で待機せよ。はい、敵爆撃機を迎撃追せよ。あるですね、この辺が。すごい。トリガー、君のオプション、オプションを押して、フライトオプション、フライトシステムコントローラー、あった。ピッチ操作、ピッチ操作じゃなくてこれだ。
タイプ B、 陽化原則操作のボタンを入れ替える。レーダーマップ、これは A、 B にすると分かんねえや。よし、まあこれでいこう。ディスプレイハット表示オン。フライトシステム操作タイプエキスパート、ハイジーターン、ハイジーターンの設定、減速と左スティックのどういう操作でこの。減速と左スティックの同時操作で行う。加速減速と分かんねえや。まあいい。コントローラー加速用、はい、これでいけ。コールサインは明治2だ。確認し復唱せよ。離陸を許可する。事態は逼迫している。よし、着任したばかりですまないが君の確かな意味は。 R1 ボタンで加速だ。管制とも悪いが、さっさとそいつを上げてくれ。聞こえたな。成功して号令隊4機と君の領機が上がっている。離陸し領機である明治1と合流せよ。明治2高度制限を解除、グッドラック。切り替えだね。クンボ、港湾設備もひどくやられている。ピットモードがいい。これ以上の被害を出すな。食い止めるぞ。ロールはね、割と遅いです。お前はメイジワンとエレメントを組め。楽器ビジネススタートだ。ゴーレム隊に行くぞ。了解。ゴーレム隊、了解。こちら A ワックス、スカイキーパー。スカップが特殊兵装の機械。侵入した所属不明の爆撃機を全機撃墜せよ。護衛機の数は多くない。先の攻撃でレーダー設備をひどくやられた。レーダーは、あ、レーダーはね、タッチパネルですね。1回、2回。はい、俺と一緒に動いてもらう。エレメントとはそういうもんだ。落とせばいいの。目標の敵爆撃機を探すんだ。ターゲット、ガンの射程内。よし、爆撃機を見つけた。敵爆撃機の撃墜を確認。いいぞ、明日。やるな、明日。よし、トリガー、レーダーを切り替えろ。敵を探すんだ。おお、まだ敵いるんだ。これで切り替える。タッチセンサーのやつね。ずいぶん高いところ飛んでるな。向こうの高度まで行くとしよう。まあ大体ミッション1っていうのは、まあ練習モードですよね。バックボタンで特殊兵装に切り替え。速度がね、最高速度1880ちょい。この速度じゃないですね。まだ出る。明日、ターゲットが来たぞ。爆撃機だ。トリガー、お前の腕なら十分やれる。クラウン、記憶を持ち上げるな。そういうのは終わってからにしろ。トリガー、特殊兵装を使え。オッケー、特殊兵装を使います。はい、マルチロック。おお、一発撃った。まだいる。無駄が多いっすか。あ、また出た。こちら明治ワン、トリー2バンディッツ。了解。爆撃機と護衛機だ。トリガー、落ち着いていこうじゃないか。明治ツー、明治ワンとエレメントを維持しろ。勝手に動くなよ。明治ワン、お前は明治ツーから目を離すな。ウェルカー、これはエレメントを維持。了解。隊長の範囲は私が守ります。じゃないか。
位置的に良くないね。当たるかな。行ってみよう。とりあえず。ゴーレム、メイジ、あなたは当たるんだ。あ、いっぱい出た。こちら HQ、交戦中の部隊に告げる。敵に無人機はいるか、確認せよ。無人機、こっち一機。この状況でか、相手のケツを取るのに忙しい俺たちに。無人機、どうやって見上げるんだ。新太郎さんがはしゃいでますね。やってるよ結構みんな。はい、ミグ21、あ、結構な数いますね。でもやっつけちゃうと、ただミサイルの数がそんなにないんで。ミサイル、ミサイル。ターゲットはロックオン。2発で落ちる。横から撃ったけど当たるか。近すぎて当たんないっす。残り1だ。メイジズ、次の敵に集中しろ。気を抜くな。さあ、これは背後を取って機銃掃射だ。クリアですか。お手柄だ編隊長、トリガーは使えますよ。たった一度の出撃で実力などわからん。それに手柄などと欲張ったことを考えるな。ただ生きて帰ればいいんだ。
隊長の意見に賛成です。この時はまだ3本線入ってないんだね。無人機は確認できたか。なぜ無人機にこだわるんです。ゴーレム1、気筒を出動し報告せよ。以上。なんか言ってる。ベルシア王国王女ローザ・コゼットとベルージェです。国民の皆さん、なんか言ってる。トリガー、君のコールサインは明治2だ。確認し復唱せよ。明治2、離陸を許可する。事態は逼迫している。やっぱりリプレイですね。君の確かな腕が必要だ。頼むぞ。管制塔、悪いがさっさとそいつを上げてくれ。聞こえたな。成功してゴーレム隊容器と君の容器が上がっている。離陸し容器にある明治1と合流せよ。明治2、高度制限を解除。グッドラック。港湾設備もひどくやられているのよ。これ以上の被害を出すな。食い止めるぞ。明治2、お前は明治1とエレメントを組め。楽器ビジネススタートだ。ゴーレム隊行くぞ。了解。了解。これ三角ボタンでここがある。侵入した所属不明の爆撃機を全機撃墜せよ。護衛機の数は多くない。先の攻撃でレーダー設備をひどくやられた。各機の奮闘を期待する。頼んだぞ。ウィルコ、トリガー、これが了機だ。ここからは俺と一緒に動いてもらう。エレメントとはそういうもんだ。目標の敵爆撃機を探すんだ。これでこうか。ターゲット、ガンの射程内。よし、爆撃機を見つけた。敵爆撃機の撃墜を確認。いいぞ、明日。やるな、明日。これでじゃあガン。よし、トリガー。これでこう。レーダーを切り替えろ。敵を探すんだ。こうか。これでこう。リプレイのカメラ切り替え。見つけた。いただこう。R、 ずいぶん高いところを飛んでるな。向こうの高度まで行くとしよう。2、3、4、5、第3視点。こいつには攻撃が付いている。入手してる。コックピット。あ、こういう切り替えですね。リプレイ機能は美しいですね。これもトリガー、特殊ケースを使え。ビジス、ロックオン。2、3。いいぞ、素直で結構だ。敵爆撃機撃墜、明日上出来だ。明日、よくやった。だがまだ動きに無駄が多い。デブリングで指導してるから生きて帰れよ。スカイキーパー、こちら明治は。トリー、2バンディッツ。了解、爆撃機と護衛機だ。トリガー、落ち着いていこうじゃないか。明治2、明治1とエレメントフィッシュ。1がいいのかな。勝手に動くなよ。明治1、お前は明治2から目を離すな。ウェルコ、ゴーレム2、エレメントを1。了解、隊長の範囲は私が守ります。理由じゃないか。リプレイでもプレイ中の会話も一緒に再生されるのがいいですね。
ということで、とりあえず出撃しましょうか。どうやってスキップしてるの？止まるボタンじゃないの？あ、はい。基地が被った損害は現在確認中だ。分かっているのは停泊中の空母アルバトロスが撃沈されたこと、来襲してきたボギーがエルジアのものだということだ。ユージア大陸各地に駐留していた国際停戦監視軍の他の基地も同様に襲撃を受けた。損害は大きい。初戦で受けた打撃を回復できず負ける戦争は多い。だからこそ迎撃に成功した意味は大きい。君たちが戦局を覆す存在になる可能性があるからな。よくやってくれた。このリボンで振り返れるのがいいですよね。すごい。これね、左のスティックでカメラの移動ができます。この機能いいですね。高低差、高低差が出るの？あ、これで非表示。再生速度変更。これで速くなる。ほうほうほう。 L2、R2 カメラズーム、これでズーム。あ、多少ズームができるっていうことかな。はい、次行きましょうか。ランク A か。もっと早いことやっつけないといけないっていうことかな。